どうも、試合が終わるまでパジャマのズボンが前後逆なことに気づきませんでした。埼玉西武ライオンズ好きな YouTuber 掛崎ギャスです。いや、どんな自己紹介やねん。今獅子女って出てこなかったわ。獅子女 YouTuber すら出てこなくなったわ。4連敗だよバカタレ。もうね、今ちょっと YouTube 用に叫びましたけど、すいません、ビジネスライクなこと言ってすいません。あの試合終わってね、もう何時間 ?2 時間は経つかな。うん、あのだいぶ心は落ち着いてますっていうか、試合の途中から落ち着いてるんですけど、まあ3日間ね、すいません、あのオリックス対西武の動画上げてなかったんですけど、まあ、今回京セラに行かなかったっていうことで、ね、現地応援 YouTuber としては特にあの上げることもなく、はい、野球を評論できるほどね、あのプレイ面で詳しくありませんので、試合を見ててもね、弱えなーぐらいしか言うことが ないんですよ。うん。でもまあね、私もイライラしてましたよ、3日間。ライオンズファンの皆さんもね、掛崎も動画上げねえじゃねえかよ、このイライラどこにぶつけたらいいんだよってね、あの私が怒られちゃいそうなんで、動画出そうかなって思って今撮ってるんですけど、まあもう概ね皆さんと同じ気持ちです。概ね一緒。もうやっぱねえ、私年間もう何十試合ですか、70試合以上見てきましたけど、中継で見てる方がムカつくね、ムカつくね、中継で見てるとムカつくね。なんかなんだろう、いつも外野で見てることが多いからさ、打席とか遠いじゃん。うん、だからその表情とかさ、真剣そのものな表、相手の表情ね、相手の表情とかさ超見えるじゃん。なんかもう持ってる雰囲気違いすぎてさ、もう勝つ気ねえだろうみたいな、勝つ気ねえだろうって思っちゃう途中から、思って見てた途中から。まあ中継で見るいいところは、ちょっとあのこれだ、これあかんわ、勝てんわって思ったらさ、うん、あの家のこととしながら見れるのはいいね。その代わりなんかこう、はぁーって、はぁーって思うけど、全然語彙力なくなっちゃった。今あのもう、このイラストと同じぐらい寝転がりながら喋ってますけど、許してくださいね。うん。あ、そうだ。このままだらだら話す前にね、一つあの、お願いがあります、私から。X でね、掛崎ギャスで探してもらったらすぐ出てくると思うんですけども、今あの固定ツイートじゃねえわ、固定ポストにしてあるあの一番上のねポスト、よかったらいいねとリツイートの方お願いいたします。特にいいねね、今いいねしても人からいいね欄見えませんから、ぜひお願いいたします。あのいいね数とね、 リツイートじゃないや、リポスト数が多いと、あの新宿とか中野駅のポスターに乗れるね、イベントに参加しておりますので、よかったら応援よろしくお願いします。16日までとなっておりますので、ご協力ください。もう野球で勝てないから、せめてイベントぐらい勝とう、お願いします。まあ宣伝はこれぐらいにして、あ、途中で咳をしても飲み物を飲んでも編集しませんから、こんな負けた日に絶対編集しませんからっていう気持ちなんですけど、今日はね、念願の平良海馬投手が一軍に復帰いたしました。今までどんなにブルペンがやばくても、平良が戻ってくるまでの我慢だって思ってやってきました。今日平良が打たれてしまっては心の拠り所がなくなるから、お願いだから抑えてくださいと思ったところですね、はい、本日お誕生日の森友哉選手にホームランを打たれました。おめでとうございます。ライオンズクリニックがすぎませんかね。オリックスさんさ、ここ90何試合やって38本、西武戦始まるまで38本しかホームラン出てなかったのに、この3日間で6本も献上してしまったんですよ。どういうことですか。うん、なんかいい加減にしてほしいっていう、私が間違ってる、いい加減にしてほしいって思ってる私がもう間違いか。あ、そうか、そういうことか。そうだね、あの野球なんて一夜漬けで上手にはなりませんから、うん、あの何かに期待してみてる私が悪いんか、そういうことか。そっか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 、うん、そうだね。じゃあこれからどうする
今日負けた、今日オリフォー、あ、ごめんね、負けフォーって、あのオリックスさんのね、オリフォーをもじらせてもらいましたけど、これあの悪気ないです、頭に浮かんだだけです。あの4連敗なんですよ、負けフォーのフォーで、4連敗のフォーだからこれ、うん、何を落としたんだっけ。あ、そう、本日負けたことによりなんと勝率が3割を切りました。はい、平成を迎えてからですね、3割を切って2割台なのはですね、楽天創設時の最終成績と2003年のね、暗黒横浜の99戦、今99戦終わったと思うんですけど、99戦終わった時点での横浜さんが2割台でした。はい、その3つだけです。今の西武と創設時の楽天と暗黒横浜だけです。でもこれ体感として、あのよそよりね、よそのパリーグのチームよりブルペンもやばい、打たれてる、他のチーム当たり前のように抑えてるよ。なんか西武相手じゃなくても、強打者揃いのチーム相手にもみんななんか当たり前のように抑えてて、マジでって思いながら私は他球場の試合をね、あの眺めてます。なのに西武は誰が出てきても打たれる。あ、もう今日佐藤俊介投手良かったですね。中村優太投手も本当にね、いつも厳しいとこへ投げてくれてありがとうなんですけど、あの基本的には打たれますみんな。そして打線はあのご存知の通り打てません、ね、逆に今3割近く勝ってるのマジっていう感じですよね。3割近くってだって1週間で2回ぐらいは勝てるよね。3回に1回はとてもじゃないけど勝ってないじゃない。なんか私の体感としてはもう1割5分ぐらいしか勝ってないんですけど、なんか2割8、9分ぐらい勝ってるみたいなんですけどね、うん、ちなみに、3立てはあの10カード目になりました。3立て10回目です。ちなみにあの3立てしたことはありません、ありません、うん、3連勝もあったっけっていう感じで なくないあったっけ、1回ぐらいあったっけ。もうとにかくね、連勝とかはあの夢のまた夢ですね。今週この後またエスコンにね行きまして、ライオンズは今打線あちあちのファイターズさん、後ろもすごいいいですよね、ブルペンもすごいいい、ニーチャームさん、あのとても勝てる気がしない。この打線ではあの竹内投手でも負けるまである、もちろん今井投手でも負けるまである。もうこれは大型連敗、ご覚悟くださいって感じですね。そして来週はあの最強強強ソフトバンクホークスさんと、あとはね打線も怖い、もうさ、この間3立てを食らい、3立て食らってねえわ、3立て食らった後にね1勝だけしましたけど、今6試合中5試合負けているね楽天さんを迎えてベルーナドーム6連戦なんですけれども、全然なんか勝てる気しなくなってきたよね、ついについに。今年はねコライオンを見てるような気持ちで見ようかな。この後はちょっとね、今週は大型連敗、毎月の恒例行事です、8連敗も。もしかしたらあの10連敗っていう開けてない扉をまた開けてしまうかもしれない、うん、埼玉西武ライオンズね、今年数々のやばい扉を開けてきたんですけれども、唯一ね2桁連敗っていう扉だけまだ開けてないんですよ。残ってんのこの扉が。だからね、いつか開けちゃうんじゃないかなって思ってるんですけど、普通8月ってみんなこうね、先発陣も疲れてきて、こうブルペンも疲れてきてみたいなところで荒れるところなんですけど、なんか逆によそのチーム投手整ってきた感じじゃない？特にあの後ろ、先発はもうみんなねやりくりうまくやってると思いますけど、なんかみんなよくやってるよねブルペンね。なんかうちだけどうしたかのかなって感じだね。打線がやばいのがもう元凶なんだと思うんだけど、まあもう一夜漬けじゃ上手になんないから。3日間見てましたけど、打線はね相変わらずファーストストライク見逃しめちゃくちゃ多いですよね、まあ、打つ気もないみたいな感じで球見ていくみたいな見逃し方めちゃくちゃ多いんですけど、相手の投手もねもう1球目はボーナスだっていう感じでね余裕を持って投げてきてるのすごくよくわかります。画面だとなおさらよくわかりますね。夏休みの宿題みたいなさ、あの打席ないよみんな。追い込まれてからあの急に必死になって振らなきゃっつってブーンって低めの球振って三振みたいなさ、いやいやいやっていう。だからカウントが浅いうちは振っては見るけど、それ当たってもなんか
別にどってことなくないみたいなスイングでさ、とりあえず振るみたいな、多くない？なんか本当に追い込まれて後がないよってなったら急に次で仕留めなきゃみたいな空気になるのさ、本当に良くないよ。夏休みの宿題は早めに片付けな。私はもう最後にやるタイプだったけど、でもなんか今日も西武の試合終わってから仙台やってたんで、あの楽天対日ハムの試合見てたんですけど、ね、どちらのチームもバッターも最初から狙える球があったら勝負しに行ってますよ、うん、そんなカウント悪くなってから急にねえやんなきゃみたいな感じにはなってないですよ。そしたら投げる方も怖いもんね。怖いからさ、ドストレートには勝負できないから、やっぱそれなりにね外してみたりとかさしてますよ。駆け引きしてますよ。うちは駆け引きとかないもん。相手の球がたまたま抜けちゃってフォアボールとかはあるけどさ、なんか打てる打てないっていうのはまあしょうがないけどさ、せめてなんかもう少し相手の投手に怖いなって思ってもらいたいなっていうふうにはね思いました。まあこれ以上素人の私はもう言うことはないんですけど、今日の系統はよく分かんなかった。これだけは言わせてほしい。うん。あ、でももう違う。何が違うんだろう。まあ皆さんもへーって思ったと思うけど、ヤンの系統びっくりしましたよね。まずヤンが出てくる前に森友哉選手をね、あの敬遠してからのヤンが出てきたのマジでびっくりしたんですけど、そこから満塁になって、まあ、結果論的にはゼロで抑えたからもうセーフって感じ なんだけど、これは結果論でさ、なんでこう四球を出しやすそうなヤンの前に歩かせたんだろうみたいな、しかも左バッターからの左バッターみたいな、どういうことっていうね、ちょっと西川選手のこと舐めすぎちゃうと思ったんですけど、いやーちょっとあのどなたの指示かわからん、まあ、渡辺監督代行なのか豊田コーチなのかわかんないけど、あの考え方が多分高度すぎて素人の私には全然わかりづらかったんだけど、ちょっとなんか教えてほしいなっていうふうに思います。でもなんか不思議とヤンイニングまたいで球数重ねた方がなんか投球落ち着いてきて、え、もしかしてまたいでいっぱい投げた方が落ち着くっていう作戦って思ったけど、にしてはリスクありすぎるだろうって思うので、あのね、あのヤン絡みについてはもしかしたらね失敗したなって思ってるかもしれませんけど、監督代行も豊田コーチもなんか有識者の方、こういう意味があったんじゃないっていう明暗がある人は教えてください。まあ、大半の人がハテナでいっぱいになったと思うんですけど、まあでもまあ系統の以前の問題でね、ちょっとなかなかやばいっすね。まあ、西武ファンは覚悟してこの9連戦をね迎えていきましょう。大型連敗も覚悟です。もうあの萎える前にあの心のねモチベーションをなんか保って、みんなセルフケアしていきましょう。私もあのセルフケアしていきたいと思います。全然野球と関係ないね配信見たりとかしてね、私も息抜きしてます。最近現地に行ってないっていうのもあるしね、結構野球系の YouTube 見るの私好きなんですけど、あの最近さ、あのずっと負けてるからどこのチームのね配信も見たくないのよ。てか見れないのよ、あの傷つくから心がね、うん、だからあの野球以外のねもので楽しんでるんですけど、皆さんもあの楽しい夏をお過ごしください。西武以外に、西武に求めてもこれは無理です。埼玉西武ライオンズに楽しい夏を求めても多分無理だと思いますんで、うん、なんか楽しく過ごしましょう。現地に行く日はね、私はあのライオンズファンの仲間に会えるんで楽しいし、球場グルメとか食べてね楽しく過ごすんですけど、そうじゃない日はなんか他のことしようかなって最近思います。はい、では皆さんちょっとお盆になってね、家族サービスとか忙しい人もいると思いますけど、お気をつけて楽しくお過ごしください。それではまた次の配信でお会いしましょう。今日もねだらーっとした長い雑談を聞いてくれてありがとうございました。またねー。